はい、まあ最後に一応韓国ネタ、一応最後に韓国ネタね。ベルリンに某像が立って撤去されてよって言われちゃいましたね。まあそれ自体は別にどうでもいいっちゅうか、どうでもいいっちゅうかね。まああれも多分像だけだったらベルリン市は OK 出してるんですよ、あれ。うん、だから自分がやることは超正しいって思ってるというか、やっぱ非分の問題なんでしょう。それに染色を絡ませちゃった瞬間にダメよ。だって造形物だったらさ、それは確かに問題がある、どんな問題がある造形物か知らんけどさ、それを意図を持たずにどんなとこ設置しようか、それは自由じゃんと思います。例えば今大村知事のリコールかかってますね。100万人いくとかいかないとかってやつ、あーリコール確定だ、キャッハーって思ってますけど、大村様と思ってますけど、まあいいや、うん、ね。あれだってトリエンナーレの中に置かなかったら何も言われないと思うよ。何も言われたくないな、お前何やってんだよ言われたけど、いやリコールもリコール沙汰にはなってると思うよ、うん、要は他の展示品との相乗効果を持ってふざけんなってなっちゃったわけだよね、あれはね。で今回のベルリンはさっきも言ったけど、碑文がなければただの女性の像だったわけだよ。そう、に たまたま似ちゃいました、すんませんってすんませんだわけだよ。だけど碑文を刻んじゃいました、これは政治的意図がありますって自分から言っちゃってんだもん。そりゃね、ダメ出し食らうよね。しかも私有地じゃなくて公共の場なんでしょ、さらに立ちが悪い。で、まあ確実に撤去しないと思うけどね。で、ドイツ、ベルリン市に強制撤去食らって、またパヨー、ね、燃え上がって、で、ドイツ喧嘩して、でもそれもやっぱ金請求されて、それを踏み倒してまでがこれが鉄板ルートかなと思っております。はい、ね、いやドイツだって別にね、あんたの国の完璧な味方じゃないんだからさ。日本、別に、いや、ドイツと日本と他の国を比べたときに、どっちよりかって言われたら、私も回答に窮するよ。窮するけど、だけど、ね、別に日本とそんなに仲が良くないわけじゃないしさ。ね、ドイツだってさ。うん。そんな中にいてだよ。絶対うちウリの味方をしてくれるはずにだ、ひぶ入れても大丈夫にだっつって入れちゃうっていう。なんだ、彼らの一番の問題はその精神性にあると思います。かっこ民族的精神性なんだけどさ、うん、それをこう、いやもちろん全員が全員じゃないのは分かってるよ、全員が全員じゃないのは分かってるし、自分個人の利益になるんだったら日本人にも媚びが売るのは分かってるよ、分かってるけどね、ことこういう場においてはその集団的心理が非常に鬱陶しい、でそして必ず握手を引くっていうこのスタイルが私にはわからない。だから政治判断でたまに握手になりましたぐらいだったらまあまあある話じゃん、日本なんてある話じゃないですかね。まあね、何をネタにすればいいのかな、熊本知事にしようか。この間台風で洪水起きちゃったけど、あの時こうね、ダムを作る作らないで大揉めしてたわけでしょ昔。それで作らなかった結果が今回になったって話になってたじゃないですか。あれだって政治判断で運になったわけでしょ。まあでもさ、でもだよ、うん、その政治的主張さ、いや民族的主張さ、前面に押し出して自国の中ないし、相手のその対立してる相手の国でやるなら、要はせめて日本でやるなら日本人がクソがって言うだけであって周りからは袋叩きに合わないよ。でもね、他の国でやるこの精神性はさ、さすがに直した方がいいと珍しく各国にご注進するよ私は、うん、治る気はし、治るとは思ってない、治るとは言ってない、うん、だけどそれぐらい彼らの今回のあれは愚行だったなと。だから今まで仕打ちにかけてたわけだよ、仕打ちだからその土地を持ってる人の自由だったわけだよ、その土地を持ってる人が OK 出せば、まあ、フィリピンとか1個剥がされてたっけまあそれはいいけど、それにしたって少数あるでしょ、結構私有地で置く方が多かったからね、うん、で今回やっぱ公共の場に置いちゃったからには、
や、もっとね、引っ張らせるな、引っ張らされない、あるいは撤去を命じられない理論武装をしていくことを彼らは学ぶべき。そうしないと交渉っていうのはできないからね。交渉の場に立つ以上は、まあ、自分の意味にも言いかけ、自分の心にも言いかせるんだけど、少しはこう理論武装してこう説得じゃないな、相手に打ち勝つだな、理論的に打ち負かすぐらいの勢いでやらないと、打ち負かせると思ったらこうしないけど彼らは。でも少なくても、あの設置方法は愚策以上の何者でもないよ、あなたの国以外では、ということで、早く撤去される場合やろうということにしたいと思います。ありがとうございました。